どこなのかの。いや、占いもよくなかったしな。やっぱ今度にするよ。もういっつも今度って。そんなこと言ってたらいつまでたってもできないよ。そりゃそうなんだけどさ、でも今日は心の準備が。自分の年考えなさいよ。そんな悠長なこと言ってる場合じゃないでしょ。やりなって、いい機会なんだから。でも今度にするよ。いい加減にしろよてめえら。え？黙って聞いてりゃいい気になりやがって。なんだか知らねえけどよ、俺を待たせんじゃね。何笑ってんだ。あ、乱暴はやめてください。すいません、すいません。誰だこのダグは。あ、弟のローファーです。弟？静岡の出張所で勉強中なんですけど、今用事で神奈川へ来てまして、帝王学を学ばせようと連れてきたんです。帝王学？誰が教えるって？私が。何を？だから帝王学を。へえ。今日は弟に戦いの場の仕切り方を教えてあげようと思って。ふざけんな。人に教える余裕があんのかてめえらに。何の結果も出してねえくせに連戦連敗じゃねえか。人の世話焼く前に自分のことしっかりしろ。兄さん、本当無理に頼んでくれなくても先方さんも嫌がっておられるようだし。お前は黙ってて。つうか、てめえはさっきから何ヘラヘラしてんだよ。すいません。むこっち。何笑ってんだこれ。ああ、すいません。あの、弟は緊張すると笑けてきちゃう性格で、なんとかそれを直してやりたくって。私、兄としてお願いします。今日のところはさっと済ませますんで。今日のところはって。ほら、じゃあローファー、レッドさんに死ね、レッドって言って、その後ゴル君にやれ、ゴル。今日はそれだけ言えばいいから。でも結局付き合わされんのかよ。はい、頑張って。もうローファーいい加減にして。何がそんなに面白いの？だってシュウマイって。え？面白くないでしょ別に。ちょローファーやめて、笑わないでよ。すいません、レッドさん。ちょっとローファー。てめえら兄弟揃って悪の組織なんてやめちまえ。コーヒー飲む？ああ。ウサちゃんはジュース？うん。お前何しに来てんだよ。うるさいや、殺してやる。レッド、ウサコッツはレッドの膝の上が痛く気に入ったらしいのだ。誰の膝の上で何言ってんだか。もう超遅いんですけど。ちょっとミッキー。どって。気にしないでね。思ったことすぐ口に出しちゃう子なの。悪気はないのよ。いや、こっちこそごめん。もう来ると思うんだけど。なんであのハズレ女。ああ、あれあれ来た。また脱皮が始まっちゃって。いや、昨日の夜からムズムズしてたんだけどさ、朝起きた時にはもう肩まで出ててさ。寝脱皮だよ、寝脱皮。この格好だから支度に手間取っちゃって、もうまた成虫じゃなかったよ。もうがっかり割れながら。その格好でよく田園都市線乗ってこれましたね。いや、この時間の田園都市線の各駅の上りって空いてんじゃん。ほら、俺住んでる高津、あの急行止まんないからさ、だから座れたの。まあ、若干前に立ってる人に迷惑かけたけど。何あの天道、初対面なのに。受けてるんですけど、一人ハズレが混じってて。本当にいいんですか？いいっていいって、踊ってきなよ。脱皮中じゃ俺踊れないからさ。それでもクラブに来たかったんだな、セミンガさん。じゃあ行ってきます。おお、シャロビダンス。いい、行ってらっしゃい。え、ちょ、天道、ミキちゃん踊らないの？うわー、ミキの名前覚えてくれた。俺の
のことは気にしなくていいから、マジでほら踊ってきたら。あ、ダッピー、ミキのこと勘違いしてる。ミキ、ダッピーを一人にするほどデリカシーなくなくないよ。プンプン。いや、本当俺のことは気にしなくて、ダッピーって。ダッピー中だからダッピー。セミング君のあだ名。超ビッグじゃね。デリカシーね。これは単眼だけど。え、何、目なの？じゃあダッピーって目が5つもあるってこと？それよりすごい超目。なんだよ超目って。あ、やべ、笑っちゃった。受けた受けた。別に。あ、ダッピー、メアド教えてよ。え、ダッピーしたらまた会おう。あ、俺今日携帯忘れ、この中。え、ちょなな、あったー。あ、赤外線通信。ああ、何この両軸感。ダッピー、はい、ジントニックミキが飲ませてあげる。いやいいから、俺喉とか乾いてねえから。なんで飲んでくれなきゃ絶対嫌だから。ダッピーの携帯入れちゃうよ。ちょはい、ダッピー、はい。あ、もう最悪。もうセミンガさんとラブラブなわけ。ちょ、何一緒に飲んでんの。あー、やだー。見られちゃったよ、ダッピー。ダッピー、じゃあ私たちもう少し踊ってくるから行ってくるね、ダッピー。いやー、なんか俺たち早く戻りすぎました。ふざけんなよ。冗談です。はい、すいません。なんで二人きりにしたんだよ。だから一曲踊ってすぐ帰ってきたじゃないですか。帰るぞ。え、待ってくださいよセミンガさん、まだ彼女たちとメアドも交換してないのに。メアドの交換のことは言うな。ヤッホー、ダッピー。ああ、いないな。ウサちゃん、いた？ウサちゃん、こっちもダメ。どこ行っちゃったんだろう、ヘルウルフ。散歩どころじゃなくなっちゃったよ。どうしたの？迷っちゃったの。お前、チョッキ。ん？名前は？住所わかる？答えたくないの。じゃあこれ書いてくれる？わかるところだけでいいからね。もしかして先にアジトに帰っちゃったのかな。ウサちゃん、ヘルウルフわざとはぐれたのかも。え、だっていつもあんまり僕たちと行動しないし、自分のことアニマルソルちゃんのメンバーだと思ってないんじゃないのかな。え、でも僕はヘルウルフもメンバーだと思ってるさ。僕もそうだよ。でも考えてみたら、ヘルウルフの口から一度も自分がアニマルソルジャーだって聞いたことないし。あ、ヘルウルフ発見、ヘルウルフ発見。え、へえ、ヘルウルフくんって言うんだ。ああ、そこは書かなくていいのよ。ヘルウルフくん仕事なんかないでしょ。お前、このちょ。え、あ、いた、ヘルウルフ発見。探したよ、ヘルウルフ。ウサコッツ、ベビロネコ、ペイちゃん、チョキ。よかったね、お友達が迎えに来てくれて。お前もチョキ。ねえヘルウルフ、君アニマルソルジャーのメンバーなんだよね。とりあえず僕たちのことチキって言ってくれたんだから、今日のところはね、ね、ウサちゃん。そうだね。あれ、ポトカのアラさん。あ、はい、迷子だったんですけど、武田さんがパトロール中だったんで私が対応させていただきました。叱られるかので、どうしたのおじいちゃん。連れの姿がいつの間にやら見えなくなって。じゃあこれ書いてください。し
叱られるかの。